川端です。よろしくお願いします。今回は北海高校の問題となります。 AB の垂直二等分線が C を通り、 BC の垂直二等分線が A を通ります。三角形 ABC はどんな三角形ですかという問題です。まあ、ちょっとね、具体的にやってみましょうかね。まあ、AB があって、で、この垂直二等分線ですね。垂直二等分線。で、この線上にどっか点 C があると。まあ、点 C があると。で、また、BC の垂直二等分線。BC があって、で、この垂直二等分線を引っ張ったら、まあ、ここに A があると。で、その時のこの三角形 ABC はね、どんな三角形ですかという問題なんですけれども、このね、キーワードはこの垂直二等分線っていうのがね、ちゃんと分かっているかどうかっていうのがね、非常に重要です。この、例えばこの AB の垂直二等分線ということですけれども、で、この垂直二等分線上に点 C が来るわけですが、こっから何が分かるかというと、まあ、ちょっとね、AB の中点ね、ちょっと M と置きますが、こっからですね、AC と BC がこれ等しいってことが言えるってことがポイントなんですね。この AB の垂直二等分線上に点 C がある。AC と BC。なぜ等しいかと言われたらですね、この三角形 ACM と三角形 BCM ってこれ合同になりますよね。なぜ合同になるかって言われたら CM が共通。で、BM と AM が、まあ、垂直二等分線から等しい。で、その間の角が等しい。つまり二組の辺とその間の角がそれぞれ等しいから合同。なので AC と BC が等しいという具合に言えるわけですね。で、同様にして BC の垂直二等分線上に A が通りますよって言われたら、やはり AB と AC が等しいってことですね。もう同じ理由です。この三角形 ABN と ACN が合同になるからですね。なので、AB と AC が等しい。ってことは、AB と BC が等しい。AB と AC が等しい。ってことはですね、結局、AB と AC と BC はね、等しいってことですよね。なので、この三角形 ABC はどんな三角形ですかって言われたら、答えは正三角形という具合になるわけです。ということで、ポイントはですね、この垂直二等分線上にあるっていうことがね、このね、この C と A、C と B の、ね、CA と CB の長さが等しいと、二辺が等しいってことですね。この垂直二等分線どこにあったとしてもですね、これ二辺が等しくなりますから。垂直二等分線上の点から A と B ですね、を結んだときに、その長さは等しいっていうことで、二等辺三角形ができるということですね。そこが非常に重要なポイントとなります。分かったかな？以上で解説終わります。では。